はい、今日はこの割れてしまったこのフロントのカウル、こちらをAmazon でね、このプラスチックを接続するのを買ったんで、これね、見えるかな、これを使ってくっつけてみたいと思います。じゃあこれを電源つないで、さっきもねちょっと使ってみたんですけど、なかなかいいですねこれ。くっつけるね針の種類がこういくつかあって、確かね3000円ぐらいだったんですよね。これまっすぐなやつね。ちょっとねこうやっていくつか用意して、まずこのまっすぐなタイプを使って、まずここやってみたいと思います。これ使い方は、この針を先端の穴に刺して、こんな感じです。で、ここを握ると、これが熱通って暖かくなると。ちょっとやってみます。はい、電源握りました。もう煙出てますよね。こんな感じで温まってます。ただね、これ失敗できないんで、ちょっと押さえながら。こう針をプラスチックの中に埋めちゃうっていう感じですね。でこれで接続しちゃうと。もう全然びくりともしません。めっちゃいいっすよこれ。でこの針はニッパーでね切っちゃえば、こういう風にニッパーもついてたんですけど、あんまりキレが良くなかったんで家の使います。はい、じゃあ今度はこっちですね、くっつけたいと思います。ハードルが高そうだけど、じゃあここはなみなみですね。こういったなみなみをこうやっていくか。針をセットして、一番最初ここ行こうかな。ここ行きますね。こんな感じで。
はい、じゃあもう一回なみなみ。この辺ですね。今度はここもなみなみでこうやってつけようかな。こうつけたいと思います。こういうとこだよな。なんかアール作るな。ちょっと曲げて。ちょっとね、形変えればいけそうですね。こういう湾曲のところも。で、この針だけ。よし、これでいけそうです。ちょっとね、湾曲になってるんですけど、R をつけてやってみます。はい、完全に埋まりました。あとここだよな。こういうところがうまくできるかどうか。
ちょっと形を変えてね、ここに貼り付ける感じ。それでやってみます。お、いいじゃんいいじゃん。下はこの底辺と、あとこの針のところで横をくっつけるというのをやってみます。こんな感じね。では行きます。おー、いいんじゃねえの？いいじゃんいいじゃん、ほら。針をセットしてこうですね。はい、行きます。あっち、やべ、つけちゃったかもしれない。セーフ。こうね、手でやってる時間違ってもここ握んないように大やけどしちゃいますからね。よし、これでこんな感じでやってみます。はい。それでは今度こっち行きますね。はい、以上でもう完全にもう割れたのも治ってます。皆さんも工夫してプラリペアとかねやってますけど、多分これが一番丈夫じゃないですかね。まあ興味ある人はやってみてください。はい、プラスチックの、カウルを、くっつけたという動画でした。まあこんなの使ってね、まあ3000円ぐらい。仕上がりはね、まあプラリペアとかねいろいろありますけど、これはねガムテープの跡がねいっぱい残ってて汚いですけど、これ剥がせばね結構綺麗なんじゃないかなというふうに思います。